どうもこんにちは。とある高校のバドミントン部員です。前回アップした動画のコメントに書いた通り、私は6月10日、11日に行われたインターハイ予選をもって高校の部活は引退いたしました。今までアドバイスやご協力してくださった方々、本当にありがとうございました。感謝しております。で、今後のチャンネルの運営についてなのですが、大学に進学希望ですので、バドミントンは続ける予定です。また、試合の動画やバドミントン情報の動画などをちょくちょく上げていこうと思っておりますので、ご視聴、チャンネル登録と引き続きよろしくお願いいたします。あと、非常に遅くなっていて大変申し訳ないのですが、シューズ紹介の動画もアップする予定ですので、もうしばらくお待ちください。さて、引退後に時々バドミントンをするのですが、その時に動画を撮ったので、お時間のある方は、さらにクソ雑魚なめくじとかした野獣先輩、自分たちを見てやってください。それでは、どうぞ。はっきりわかんないね。